チヌは白身の魚にしては旨味が強いのですが、少し水っぽい印象があります。そこで油で揚げて水分を飛ばして旨味をギュッと凝縮し、中華風に絡めることで素材の魅力を十分に活かすことにしました。作り方を説明します。まずチヌを一口大に切って塩漬けしたものに片栗粉をつけて油で揚げます。160度の油で一度揚げした後に180度の油で二度揚げすることで、衣のサクサク感がより強調されるように工夫しました。中華餡はアサリと天草大王のバラで出汁を取って作ります。最後にポーチに野菜、魚、餡などの材料をつけ、真空包装をして殺菌します。包装ポーチには電子レンジ対応のものを採用しました。完成品がこちらです。旨味の効いた出汁と汁の歯応えが非常に好ましい一品になりました。